じゃあシャーシの方に、このパーツを組んでいきますってこんな風に並べる必要全然ないんですけどね。かえって邪魔です。今キットの指定の、グロスブラックのところに軽くこのシルバーの粉です。まあ軽くふわっとかけてね、粉状のものをで金属っぽい感じにごまかすという、まあ実写でそんなメタル粉が吹かれてるわけはないんですけれども、まあ模型的演出ですね。でもう離れたところからふわっとこれだけです。まあだから今動画で見てほとんどわからないぐらいだと。かけたのとかけて、まあこれは違う色なんで、またこれはまるっきり後でシルバーになるんですけどね。もうほとんど差はないです。ほんのわずかにこれ以上シルバーかけちゃうとシルバーになっちゃうんで、この辺でとどめておく。でこれは黒いパーツに全部にねやってるわけですよ。フラットアルミを今回はこれですね、タミヤのラッカーのフラットアルミを使ってみます。初めて使います。なんかね結構いいっていう話が聞こえてきたんで、まあ注文しました。でそれをちょっと拭いてみます。なんか変わった感じだ。なんか一発目の感じがちょっとこんなアバウトなマスキングの仕方なんであれですよ。ちゃんとこういうとこもテープでテープ貼る。なんでこれ後ろ貼ってないんだろう。1枚ちょんって貼ればいいの。ビジュアル的にあまりかっこいい貼り方ではないです。どうなんでしょうね。これは違う感じがしますね。やっぱりルーベのクレオスのシルバーにフラット混ぜたのと、よりきめ細かいような感じがします。なんかマスキング漏れちゃったようなところもしあったらば、今もう筆でタッチアップしてやればいいでしょう。で今塗るこの青いのはこのめんどくさいパーツのこのパーツの塗り分けですね。上まで塗っちゃっていいのかな。このリンゴ状のとこだけかな。上まで塗っちゃえ。あとは上端の部分。これもね、本当はここあれですよ。パイピングがここにノート来てるはずなんですけど、そのパイプがどこに行くかわかんないんで、とりあえずつけないです。でこれ白で塗ってあるところは下にグロスブラック入ってますね、例のごとく。シャーシなんかはグレーサフからやったんですけど、黒サフからやればよかった。あれは変な色塗ってましたね。紫色。これで大方塗り分けは終わったかな。あとはディスクブレーキエッチング貼りますかね。
用のニッパーあった方がいいのかな。ステンレスはねきついんですよね、やっぱり切断が切れねえ。エッチングパーツ貼るとはいえセンターハブかなとか、断面ですね。断面ちょっとこれ掘ったんですけど穴をそこは露出するんで、秋田製のスタンシルバーっぽい色、自作でシルバーにゴールド少し混ぜた色ですね。ほぼほぼシルバーですけど、裏側はほぼほぼ見えなくなるんで、多少雑に塗ってもいいでしょう。それではブレーキディスクを貼っていきますか。構えることはないです。瞬間接着剤でペタペタペタと間違えないように貼り付けていくだけです。間違えてもねはまらないんで、その時は。でやっぱり今ごちゃごちゃコーナーのところがやっぱりゴールドが取れてきました。タイヤのパーティングラインなんですけど、意外にちょっと段差が強いんですよ。前の GR スープラはこのこれ230番だったかなのこのスポンジパッドで取れたんですけど、今回の取れないなので180番のこれはファンディングブロックですね。100均で売ってるやつです。これで落としてます。これでもなかなか落ちないんですよ。であんまりこれタイヤ曲げちゃうと、こうやったりするとパーティングラインがやっぱり柔らかいんで、ゴムなんでね、こう動いた状態、伸縮した状態で削っちゃうと、戻った時にまたそれが復元されちゃうんで、こういう方向はやんないです。こうちょっと浅い角度で X と、あとはこの方向ですねに磨いて、いつか消えるでしょう。いつかはね。あとそうですね、タイヤに擦り当てるときにあんまりこうタイヤに対してギュッてやると、当然そのパーティングライン走ってる部分がこう押されてヒュッて引っ込むじゃないですか。その状態でゴシゴシ削っても離せばまた戻ってきちゃうんで、なるべくもうほんと力を入れないっていうか、もうそうですね、ほんのわずかの力でね引っ込んじゃうから、できれば浮かせながらじゃ削れないしね、その辺ですよね。そしたら今度230番のこのスポンジで、スポンジパッドでここは明らかにスポンジパッドが汚れてますけど、このね茶色っぽい汚れもウェザリングとして非常にリアルなんですけど、ここまで汚しないんですけどね。で
果的にここからツールクリーナーでガイアのツールクリーナーですけど表面溶かすんですよ。今の汚れとかも消えるんで、当然表面溶かすと滑らかになっちゃうんですよ。滑らかにこれでそのツヤの調整やってます。今こんな感じですね。この辺ほぼいいかなって感じで、この後いつも通り車のタイヤワックスを塗ってやったのがこれですね。これちょっと出てるんですけど、やっぱりこれ以上消えないんですよねなんかこのタイヤやだな。今ワックス塗ってあるのでゴミがいっぱいついちゃうんですけど、これはハケで落ちますから。段がついてない落ちそうとこっちから入れましょう。こんな感じです。でこのホイール色はグロスブラック、シルバーで、その上にスカイライン R32 で作ったボディカラー、混色した色ですね。ガンメタリックの塗ってあります。じゃあインスト見ながらね作っていきます。インストの方は1番に戻りますねじゃあこのなんだかよくわかんない部品これなんでしょうね。床下にこんなラジエーター状の何が考えられますか。明らかにここ青く塗ってるってことはなんかパイプかなんか刺さってくると思うんですけどね、わかんないです。いかにもなんかパイプつけてくださいみたいな感じなんですけど、いいです。わかんないんで。こんなとこにまだ悩んでる。だってエア入る空気入る。でこのパーツは左右間違えないようにね、間違えても多分くっつかないと思います。で裏から接着剤塗ったくってやれば固定は効くでしょう。どうやって裏返す表からでもいいですけどね、流し込みでそんなに力は加わらないと思うんですけどね。どうなのかな。ギュッと押さえといたらいいですね。次にトランスミッションとエンジン下部のパーツですね。ここは後で流し込み入れられない場所なので、逆にこっちは流し込みを入れられます。これも見えるとこではないんでドロドロっと塗ってもいいでしょうね。車内側のこのパーツですね。B の9番、これは後で車内組み立ての時にやります。あとはもうインストというかインストの流れ通りに組んでいくだけですね。塗装前に組んだ部品もあるんですけど、ちょうど今ここでいじくってるのがその部品なんですけどね。
中に段が、この中に段があるんで、それで角度が決まりますから。リンクロッドかな、これは。マルチリンクだかなんだかわかんないけれども、これを車体に取り付けると、もしかしたらミスってるかも。あ、大丈夫だ。よかったドキドキですよ。サスペンションじゃあアブソは変えてるじゃないですか。長さ合ってるかなみたいなドキドキですよ。まあこれの固定は今の足の4本ですね。アブソーバーは多分触ってるだけ。すげえな、この辺今ポンと入れただけで当たるんだ。ちゃんと見えないですけどね、左右間違えないようにできてるという。結構このブレーキはしっかり接着しないと、よく後でタイヤくっつけるときに外れてきちゃうんで、実際この段階でもしっかり固めた以前に乾燥させた方が、乾燥終わってから一回グニグニして剥がれないかどうか、そんな確認はした方がいいと思います。じゃあブレーキディスクがだいたい固着したんで、パイロットはどっちが前だ？こっちが前だ。これが下で、前を向くからこの向きだ。つかめないマフラー、エキゾーストですね、エキゾースト。タイヤの前後間違えないようにホイールが前後違うので、浅い方がリアですね。
とりあえず終わりましたね。まあ完全には終わってないです。まだアンダーカバーとかね、マフラーの先端とかちょこちょこあるんですけど、とりあえず、インストの流れではここまでで一旦止めですね。次は、まあインストの流れではコックピット中なんですけど、まあコックピット内とか FRP じゃねえや、カーボンだから、このアンダーカバーとかもね、多分カーボンなんですよ。セミフラットブラックの指示なんで、セミグラスブラックどっちだ。で、例のリアスポイラーのね、エンドスポイラー、チンスポイラーじゃない、ウィングエンドですね。ウィングレットというか、これをちょっと薄くして、で、カーボン超塗装したいので、まあそのあたりかなという感じもしますね。で、一応4輪設置してるみたいなんで、寸法的には合ってると思います。多分大丈夫でしょう。それではまた。